広域折り返し西船橋行きでございます。中野方面の運転を見合わせております。再開予定時刻は未定となっております。ご注意ください。京葉線に到着の電車は広域折り返し西船橋行きでございます。日本橋駅に到着です。お急ぎの電車が遅れます。日本橋駅折り返しの西船橋行きでございます。本日飯田橋九段下一間線路が冠水しているため、東西線は日本橋駅西船橋駅間の折り返し運転、中野駅中田馬場駅間の折り返し運転を行っております。ご了承ください。ドア閉まります。無理なご乗車ご遠慮ください。
なご乗車はおやめください。Please stand clear of the closing doors. 無理なご乗車はおやめください。Please stand clear of the closing doors. ドアが閉まります。無理なご乗車はおやめください。Please stand clear of the closing doors. この先揺れますのでご注意ください。次は西葛西です。The next stop is 西葛西 T16. まもなく西葛西です。出口は左側です。Arriving at 西葛西 T16. 東京メトロの東西線、現在東京メトロの東西線では、稲葉市への
運転再開見込みは現在立っておりません。中野駅から高田馬場駅間での折り返し運転を現在実施しております。高田馬場より先をご利用のお客様は振り替え等を実施しておりますので振り替えております。現在中野駅から高田馬場駅間での折り返し運転を実施しております。高田馬場駅より先をご利用のお客様は振り替え他車線への振り替え等をご利用ください。飯田橋駅にて信号故障が起きました。高いご乗車のお客様、1番線のお乗りください。何番線に高い駅は1番線です。高野でご利用のお客様、1番線のお乗りください。ご利用のお客様は JR 線で振り替えのご利用